エアサスが今上がってますね。これここまで下げた状態では走れないですよね。もう売れてる。はい。ここがオフィスですね。はい。ここがオフィスですね。これ新車？スペシャルブース？特注を作っ特注。ああ。まあ、特別カスタムをする部屋なんですかね。ここは。へえ。すごいですね。こういうところで削ったりしてるんですね。ここは溶接部屋ですね。溶接部屋、溶接するところがここで溶接したり削ったりっていうのをここでやってますね。ここで削ってつけるわけですから、バイクをつけるときに削ったりとかするってことはもうないんですかね。電動工具はマキタ使うんですか。書いてあります。うん、みんなマキタですね。あ、マキタ。うん、一個一個これ特殊でこうやって作ってるんですね。これかなりこれ手間のかかる作業だと思います。あ、ここ開けたままでやるの。これここ開けたままでやるんですか。開けたままやってくれそうです。いや、普段は開けたままにしないの。普段は開けたままにするんでしょこれ。すでに開けてるって。あ、じゃあ排気ダクトはないんだ。もうないんだね。吸気だけでやってんだこれ。これ中にいるのと一緒ですよねこれね。だったらね、うん、今これマフラーはジキルのマフラーで、エアクリーナーはノーマルですね。であと何が変わってるのかちょっとわからないんですけども、あ、やる本人はこれちゃんと耳栓してますねこれね。でこれ多分ガスマスクはいりませんね。この状態でやるんだったらね、もう本当に外に全部出すような感じです。排気させる感じですねこれ。何かそこでね、我々のようにダクトを使ってあれするとか。だから部屋の中もそこまで防音になってないですね。今回してます。はい。でさっきほどやってくれたあの人は自分で耳塞いでますねこれね。こっちもまた部屋があってすごいですね。これ鉄を削ってるのかなこれ。まあ、CNC マシン。はい、CNC マシン、削り出し。削り出しのマシン。はあ、い。それでパーツを作る。何かグラインダーで削ってますねこれね。すごい高速で回ってるものをまあ削って作ってるんですかね。ん？何作ってるの？カバー、アクセルカバー、アクセルカバーを作ってるんですねここはね。はあ、100個以上作ってる。ホイール作ってるねこれね。これを今削ってるやつ、これを今こうやって削って形になっていくわけですよね。出た切り子がこれですね。おそらくこれは再利用されるんでしょうねこれね。多分これ再利用するんですよねこれね、こういうのってね、うん、まああとはコンピューターの方が自動でこうやって削って、朝次の日来たらもう出来上がってるとか、そういう感じなんでしょうね本当に、うん、インスタントラーメン作るのとわけが違いますねこれね。お湯入れたらできるっていうのは3分でできますけど、ね、これもこの中入れたら26時間でできるってことですよね。まあ原理は同じなんですけど、まあ、ものすごいテクノロジーがここに入ってるということですね。まあ、さっきのもう鉄の塊がもうここにいっぱいあるわけなんですけれども、これを削り出して削り出してまあ使うということなんですけど、本当にある程度形になってからそれを削り出すというのではなくて、もう本当にこの鉄の塊から一つのものを作り上げるっていうことですね。これがもうこのサンダーバイクの最大の売りなんじゃないですかねこれ。
うん、今これ多分これホイールだと思うんですけれどもね、ブレイクアウトのブレイクアウト、これ軽い、そんなに重くない、これ空洞になってるんじゃなくって、これ中にしっかり鉄の棒ですね、これね、ほんとね、鉄の棒って感じだ、これ。で、先ほどの鉄で出来上がったものをこちらで研磨してるの、これ、これ磨かれてるんですか。あー、綺麗に磨かれてますね。あー、さっきの機械で磨いて磨いてっていう風になってるわけですね。あ、これで磨いてるんですね。あー、怖わ、怖わ、4時間かかる、4時間かけて磨き続けるってことですね。おー、すごい、ピカピカ、これだけ磨かれて出てくる。さらに細かいところの磨き方もやってるんだと思うんですね。スプロケットを作って